はい、こんにちは。今回はですね、こちら性格診断で変わる豚の運命っていうことなんですけども、まあ、なぜ俺の性格診断をした結果豚の運命が変わるのかちょっとわかんないけども、まあ、早速初めからでね、性格診断していきましょう。もう俺のこと詳しく知れるよ。やったね。神々しい。こいつ神々しいのかな。転生担当者、こいつが転生担当者なの？こんな売れない YouTuber みたいなのが転生担当者？やだな。どうも、迷える魂よ。今から君は新しい一生を歩むために生まれ変わって転生する。あ、俺が転生するんだ。幸運なことに君は、豚として転生することが決定した。それは幸運なことなのか？あ、まあでも、ミジンコとか、なんか微生物よりはいいよね。うん。ちょっと食用豚は嫌だけど。しかも、ただの豚ではない。3匹の子豚の世界の3番目の豚だ。それは光栄なことなのかな？ 3 匹の子豚の3番目の豚ってのは、なんか豚界のヒエラルキー高いのかな？わかんねえな。でも、やった。生まれ変わる心の準備はいいかい？え？わかりました。納得いかん。え、こんなの納得いかねえよな。な、3匹の子豚の世界の3番目の豚なんて、きっと豚界のヒエラルキー低いもんな。なんかどうせ豚になるんだったらさ、救いのヒーローとかがいいよな。意義ありだ、ブーイングだ、ブーブー、ブー。豚だけに？くだらね。そうか。だったら、豚ではない生物に転生させるとしよう。え？何こいつ。こうして迷える魂はチベットスナギツネとして転生することとなった。少し前に流行ったなこいつ。なんちゅう表情してんだこいつ。なんの顔それ。え、終わった。はい、帰ってきました。あのですね、まあ、豚つながりでブーイングブーブーしたところ、チベットスナギツネに転生させてしまったので、させてしまった？させられたので、うん。ちょっとわかりました。はい。じゃあ3匹の子豚の3番目の豚という運命を受け入れます。そうか。それでは、どんな豚として一生を過ごすか。どんな豚って3番目の子豚でしょ？今から行う3つの質問で決めていくとしよう。はい。大丈夫。簡単な性格診断のようなものだ。そういうことか、ここで豚の運命が決まるのか。だが、豚としての運命が決まる大事な質問だから、ここで右下のボタンからセーブしておくのがおすすめだ。セーブしよう。もうこれでだってなんか、お前は今日から食用の豚だとか言われたら、やだもんね。あ、めっちゃ可愛い。よし、行こう。セーブしてきました。食用豚だけはやだ。では早速始めよう。まず1問目だ。はい。大人数でワイワイ過ごすのと一人でゆっくり過ごすのはどっちが好き？え？まあそうですね、私なんですけども、いっぱい人がいるとね、ちょっと人酔いしちゃうので、一人で過ごす方が結構好きなんですよね。うん。まあいっぱい人がいるとね、ちょっとどうしてもね、うん、苦手なんだよね。俺一人が好きなんです。だからぼっちなんだろうな、きっと。続いて2問目だ。はい。宿題ややるべきことがあるときは、おお、まあ、確かに夏休みの宿題とかって、29日とか30日に終わらせるタイプだよね、みんな。きっとそうだよ。明日できることは明日やろうの精神だからな。これは名言だから覚えておいてね、みんな。明日できることは明日やろう。今日できることは明日やろう。じゃあ何もしねえじゃん、こいつ。最後に3問目だ。はい。割と空想にふけることは多い？空想。まあ、そうですね。まあ、空想というか自分の世界、まあそれも空想なのかな。自分の世界にね、ちょっと入っちゃうことは結構多いかな。まあ一人でおること一人でいることが多いので、まあね、一人で考え事とかすることが多いですよと。なんか下ばっか選んでるけど、
陰キャは下選ぶとかっていう法則ねえよな。このままだと陰キャ舞台になるとかねえよな。ねえ、ねえよな。よーくわかりました。それでは君が転生後になる豚は、食用豚と陰キャ豚だけはやめて。食用豚はやだ。陰キャ豚もやだ。かっこいい。何これ？え？ミステリアスな豚だ。ミステリアス。どこかひょうひょうとしていて、周りからは何を考えているのかはわからないようだな。しかし、内側では深いことを考えていて、誰にも思いつかないような発見をすることもある。ただものではない豚だ。なんかちょっと褒められてる嬉しいやった、陰キャ豚だとか言われなくてよかった。やった、嬉しいな豚の名前を決めよう。それでは最後に、転生後の豚の名前を決めよう。はい、わかりました。はい、私ポンタロウなんですけども、犬から豚に転生することが決定しましたので、今日から豚として生活していきたいと思います。はい、ポンタロウで合っているかい？はい、大丈夫です。ではポンタロウとしての楽しい豚ライフを、はい、3番目の小豚の方を頑張ります。あるところに3匹の小豚がおりました。豚っていう T シャツ着てるなこいつ1番目はのんびり屋さんの豚太郎。いきなり名前かぶってるやべえやっちゃったやべ、いきなり名前かぶってんじゃん個性的な T シャツしてるしこいつやば、お前やってくれたな。名前かぶってんじゃん。顔やば。2番目はやる気のない豚次郎。そうかな、こいつは人のことをやる目をしてるけどな。豚次郎顔やば。絶妙に可愛くねえな。でもこの絶妙に可愛くねえのがなんか愛嬌があって好きなんだよな俺こいつのフィギュア欲しいなそして3番目はやめて、名前かぶってんの。穏やかで不思議なオーラを持ったポン太郎ブタ太郎と名前かぶってんだわ、やめてくれ。兄たちが何もせずにだらーっと毎日を過ごす中、昨日とても不思議な夢を見た。ポン太郎は森の動物たちや草花を相手に、リスかわいい、めっちゃかわいいなこのリス、独特な世界観のある自作の詩を聞かせておりました。そんなある日、ポン太郎知的だな。マイホーム建てようぜ。暇を持て余した豚太郎は兄弟たちに各自マイホームを建てようぜ企画を提案すっげえ計画性のかけらもねえ計画じゃんこれ。何これ、何の計画性もない単なる思いつきでした。でしょうな、そんな顔してるもんもこいつは何も考えてなさそうな顔してるもん。名前かぶってるし。この案には意外にも豚次郎も乗り気でした。豚太郎は藁で、豚次郎は木で家を作りました。そんな中、ポン太郎は何家を持つどころか、もっと広い世界を知るためにふらりと旅に出ていきました。こいつ協調性のかけらもねえなこいつやべえな、空気とかきっと読めねえんだろうな。まあ、空気読めねえから名前かぶってるんだろうけど。しかし兄たちの元には奴がやってきていました。お、あれか、あれなんか可愛いぞ。どうも、めっちゃフランク。狼。建物の強度の検査を担当しております。狼でーす。あ、そうだったんだ。食べるとかじゃねえんだ。新しい建築物ができたと耳にして検査に参りました。家がきちんと頑丈にできているか調べさせてもらいますね。地獄の湿布？それでは恐怖への耐性を見せさせてもらいます。
名前と顔が合ってねえんだよ。なんちゅう表情してんだお前。で、その豚2匹もなんちゅう表情してんだ。やば。やべえ顔してる。もうこの表情やめて積もるから。やべえ、楽しい。奥義、地獄の疾風も奥義って顔じゃねえんだよお前。ふぅじゃん。あー、ダメですね。藁の方も木の方も一瞬でコッパ無人です。お前すげえな。なんつう風圧してんだよ。こうして兄たちの家は破壊されました。そしてなんだ、ボン太郎、ちょっと聞いてくれよ。なんだ、いきなり来た狼が俺たちの家を破壊しやがったんだ。ボン太郎はそんな兄たちの話を静かに聞いておりました。そしてなんだ、星になったのか。いいかい、兄さんたちは何も失っちゃいない。ほら、目を閉じて感じてごらん。マイホームなんてなくても、この自然が、この宇宙が、僕たちの家なのさ。めちゃめちゃいいこと言ってるけど、つまるところホームレスなんだよな、こいつ。家ねえし。さあ、兄さんたちも、目に見える家に縛られず、もっと自由な心の旅に一緒に出かけるのはどうだい？すげえいいこと言ってるんだけど、ホームレスなんだよな、これ。なんか、ちょっと憧れるな。いや、でも結局のところホームレスなんだぞ、お前、ブタ太郎。大丈夫か？妙な魅力と説得力があるな、ブタ次郎も。お前ら、でもこれ詰まるところホームレスだぞお前ら、いいのか。そして豚太郎と豚次郎は本太郎と一緒にまだ見ぬ神秘と出会うため行くあてもなき旅に出ることになりましたとさ。めでたしめでたし。エンド8、旅は道連れエンド。まあでも楽しそうだからいいよね。うん、ちょっと名前被ってるのやっぱ気になるな。サンキューアホープレイング。いや、こちらこそありがとうございます。豚太郎と豚次郎めっちゃ可愛いな。この豚 T シャツすげえ可愛い。リコペマ様ありがとうございました。あ、まあ、こちらのね、方々の協力を得て作成されたゲームですよと。ちなみに、はい。性格診断の結果は全部で8通り。どんな性格の豚になるかによってストーリーも変わってくる。ぜひお気に入りの豚を探してみよう。ぜひ探してみましょう。じゃあせっかくなんで、あ、エンド終わっちゃった。せっかくなんでもう一回やってみましょう。ね。ちょっとじゃあお待ちを。はい、帰ってきました。じゃあね、せっかくなんでもう一回やるんですけども、どうしよっかな。あ、じゃあせっかくと、まあ、せっかくうるせえな。まあ、せっかくなんで俺と全く真逆の性格診断してみよう。俺全部下を選んだんだけど、俺と違って、ウェーヒューみたいな人たち、ウェーみたいな人たちだと、どんな豚になるのかっていうのやってみよう。まあ、おそらく、ウェーヒューみたいな奴らは、まあ、一人で過ごすより、みんなで過ごす方が好きだよね、きっと。頭ハッピーヒューみたいな。バカにしてないからね。きっとみんなで過ごす方が好きでしょう。ウェーイみたいな。続いて2問目だ。宿題ややるべきことがあるときは、あ、まあ、ウェーイフーフーみたいな奴らが早めに終わらせるわけねえじゃん。きっと、宿題なんて後回しだぜヒューみたいな奴らだと思うのよ。めっちゃバカにしてるな。バカにしてないからね。きっと、ウェイ、ヒューみたいな人たちは後回しにするだろう。後回しにしてねえ奴が、ウェイ、ヒュー名乗れねえよな。最後に3問目だ。割と空想にふけることは多い？いやもう、ウェイ、ヒューの奴らがさ、空想にふけるわけねえじゃん。あいつら何も考えてねえから。
暴言じゃん今の完全に暴言じゃんいや、バカにしてないからね。バカにしてんじゃん、もう。よくわかりました。いや、もう俺と真逆のウェイヒューたちだと、どんな舞台になるのかな。それでは、君が転生後になる豚は、気になるな。え、ウェイヒューじゃないの。あれこれ。ウェイヒューじゃん。やっば。やば。ウェイヒューじゃん。常にハイテンションな豚だ。やっべえ。俺が絶対着ねえ服着てる。すっげえダセえサングラスも着てるし。いや、一周回ってかっこいいのかな。まあ、この豚はめっちゃ可愛いけど。いつでも明るく元気いっぱいで、はっちゃけているようだな。日常会話がウェイで成り立つこともある。やべえやべえ、ウェイヒューじゃん。うわすぐに誰とでも仲良くなれる、なかなかすごい豚だ。まあ、一周回って俺はこの豚を選ぶことができたってことは、ウェイヒューの素質あるんじゃね。やべえ、まさかここまでぴったりな豚出てくるとは思わなかったな。はい、あ、じゃあ名前ね、わかりました。はい、じゃあ私、ポン太郎はですね、今日から、ウェイヒューな豚になることになりましたので、よろしくお願いします。常にハイテンションです。ポン太郎で合っているかい？はい、合ってます。では、ポン太郎としての楽しい豚ライフを。どんな豚ライフできるんだろう。あるところに、3匹の子豚がおりました。1番目は、のんびり屋さんの豚太郎。2番目は、やる気のない豚次郎。そして、3番目は、テンション高っけ。兄たちとは違い、無駄に活力あふれるポン太郎、無駄って言うな。ウェイヒューの奴らも頑張ってるんだぞ、お前。散々バカにしてるから説得力ねえんだよな、俺。兄たちが何もせずにだらーっと毎日を過ごす中、パリピ界の王になるポン太郎はクラブに通い、クラブなんてあるんだ。俺が住んでるところクソ田舎だからクラブなんかねえよ。パリピ界の王を目指しておりました。そんなある日、暇を持て余した豚太郎は兄弟たちに、各自マイホームを建てようぜ企画を提案。あ、もう計画性のかけらもね、計画な。何の計画性もない、単なる思いつきでした。この案には意外にも、豚次郎も乗り気でした。豚太郎は藁で、豚次郎は木で家を作りました。そんな中、ポン太郎は、適当に作った俺たちの家。陽キャだなぁ。学生時代に気が合い、仲良くなった仲間たちと一緒に、ノリと勢いだけで家を建てました。すっげえ。お、なんかマイクラで適当に作った家みたいな家作ったな、こいつ。しかし、兄たちの元には、奴がやってきていました。狼かわいいな。どうも。獣物の強度の検査を担当しております。狼です。新しい建築物ができたと耳にして検査に参りました。家がきちんと頑丈にできているか調べさせてもらいますね。地獄の疾風。ハヤテとかなのか、いや、疾風だよね。うん。それでは強風への耐性を見せさせてもらいます。やめて。何回見てもこの顔面白いな。豚次郎が特に面白いんだよ。おおき地獄の疾風。あー、ダメですね。藁の方も木の方も
一瞬でコッパみじんです。こうして兄たちの家は破壊されました。そして、あ、尻尾振ってる、かわいい。どうも、めっちゃかわいいんだけど、何これ。建物の強度の検査を担当しております、狼でーす。ついに来ちゃったか。このままじゃ確実にブラザーたちと同じ定めに。いや、なんかナチュラルに運命のこと定めって呼んじゃったよ。やべえな、やってんな。ブラザー、癖強えな、こいつ。なんとかしなきゃな。それでは、恐怖への耐性を見せさせてもらいます。奥義、自国の、ちょっと待った。え？こう見えて、俺、人脈だけは広いから。狼っちのことも、ちょっとだけ噂に聞いてるんだよね。距離の詰め方、えぎいな。えげちいな、こいつの距離の詰め方。でもなんか、その方が仲良くなれるのかな。俺もなんか、あれかな。何々っちって呼ぼうかな。こんな家なんかより、もっと吹き消すべきものがあるんじゃない？え？え、何？準備に時間がかかるから、30分くらい待ってて。え？ 30 分後。さ、お待たせ。家に入って。え？何これ？ハッピーバースデーだぜ。え、めっちゃいい。何これ？おめでとう。35歳。割と歳いってた。狼くん、割と歳いってた。でもこれいいよね。え、何こいつ？サプライズじゃん。これはモテる。わあ、どこでその情報を？もう、狼くん、ときめいてるじゃん。だってこんなの、キュンってしてるもん。メスの顔してるよ。狼っちの同僚が、俺の知り合いでな。こうして、ポン太郎は、この後、みんなも呼んで、狼の誕生日を祝い。狼はすっかり仕事を忘れて、ルンルンで、帰っていきましたとさ。優しい世界。めでたし、めでたし。めっちゃいいエンド。エンドに、直毛放棄エンド。エンドタイトルちょっと不吉だけど。めちゃめちゃいいエンド。Thank you for playing. いや、ありがとうございます。こちらこそ。いや、よかったですね。ええー。まあ、今回なんですけども、まあ、ね、それぞれ別々、まあ、180度違うとも言っても過言ではない豚たちの運命を見てきたんですけども、いや、面白かったですね。うん。まあ、個人的にはね、陰キャ豚と食用豚にならなくてよかったかなと思います。いや、まあさ、きっとそんな豚はいねえんだろうけど。ちなみに、あ、そう、全部で8通りあるみたいなので、まあ、今回、2通りしたんで、ぜひ皆さん、残り6通り見てみて、自分のね、このお気に入りの豚っていうのを探してみてはどうでしょうか。まあ、俺は個人的にそうですね。うん。どっちの豚も好きだったけど、まあ、パリピ豚のエンドの方が、なんか優しい世界だったよね。うん。はい。というわけで、こちら、エンドということで。あ、終わっちゃったから、そうですね。エンドということで、また次回、別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。私は今日から、ミステリアスな豚として生きていきます。3番目の小豚。頑張りますので。そんじゃあ、バイバイ。